棚の手入れ終わったところだったのにな。やり直しかな。話し相手欲しいな。少しならいい。やったー。それじゃあ、邪魔するぞと、お前、何？この人、私のボディーガード、ソルジャーなの。ん？ソルジャー？元ソルジャーだ。あら、まあ、魔法の目。ボディーガードも仕事のうちでしょね、何でも屋さん。あ、私の勘当たるの。ボディーガードお願い。ああ、いいだろう。でも安くはない。じゃあね、デート1回。え、やっぱり本物かよ。クラスはファースト。いくらなんでもファーストってお前よ。お花踏まないで。だってよ。すぐに終わる。もうボディーガードは俺たちの仕事だぞっと。あれ、守ってもらいましたね。それ企業秘密ってやつだ。貫く。悪いな。おい、火星を頼む。情けない。かったるいけど出番だぞった。クラウド気をつけて。おじけづいたか、ボディーガードさんよ。しまった。楽しいな、おい。来いよ。最初の異性は行方不明か。なあ、もっと近くに来いよ。ここで仕掛ける。これだ。かかってこい。しぶといぞと。でもどんな仕事も楽しむのがプロフェッショナルだぞと。刺激的な時を過ごそうぜ。おいよ、最初の異性はどこ行った。
余裕だろ。マジやった。尻尾巻いて逃げないよな。敵じゃ。貫く。おかわりだぞと。ゾッと俺はただクラウド違う。なんだ飛んでる。レノさんおケガは。いいからさっさと追いかけな。俺が先に行く。大丈夫だ。どこだ。あそこだ。おい、撃つな。おい、大丈夫か。怪我なんかさせてみろ。お前終わるぞ。目的は本。なんだ。逃げろ。動くな。だから撃つなって。しかし。あれを落とせば。いけるか。どうなってる。近づけません。これ魔法か。
ありがとう。さっさと出るぞ。クラウド、手伝って。屋根裏に逃げました。追いますか？いや、撤収だ。いいんですか？あとは相棒に任せるぞっと。おい、ちょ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 、たく。ここにもいるのか？こっち、来ませんように。俺から離れるな。わ、かっこいい。これより撤収する。諦めたらしい。消えた。うん、消えた。何だったんだ。きっとやっぱりわからない。早く行こう。ねえ、屋根の上行こう。ほら、あの柱のそばに駅あるの。クラウド、行くよ。ああ。これからどうするの？しばらくはボディーガードだ。そうでした。その後は7番街のスラムに帰る。帰り道わかる？ああ、怪しい。さっきの男、あれは死んだカンパニーのタークスだ。タークスがあんたに何の用だ？さあ。ねえ、タークスってソルジャー候補をスカウトするんでしょ？それは仕事のごく一部。タークスの仕事は他にもいろいろあるんだ。暴力を匂わせて、脅迫、拉致、最低だよね。最初の質問に戻ろう。あんたとあのタークスの関係は？顔見知りに見えた。ソルジャーの素質、私すっごくあるのかも。もういい。あれ、怒った？気をつけろ。狭くなるぞ。うん、ありがとう。私、歩くの初めて。普通はそうだろうな。なんだかワクワクするよね。まあ、最初はな。
と待って。一人で先行っちゃうんだもん。ソルジャーの素質があるんじゃなかったか。意地悪。この辺りは誰も住んでないのか。うん、怒られないから安心して。ボロボロだね。俺が先に行く。かなり古い。気をつけろ。はいはい、ね、おっと、慎重に。心配しすぎ。私、お姫様じゃないよ。嘘。びっくりした。ありがとう、クラウド。あ、ほら、壁。一度外に出ようとしたことあるんだ。でも結局行かなかった。危険だからな。ミッドガルの外、自然いっぱいなんでしょ。私そんなところで生きられないかもって時々思うんだ。この風景、私嫌いじゃない。スラム好きなんだよね。みんな強く強く生きてる。時々それ感じて嬉しくなるんだ。今度は私が先。クラウド待ってくれないんだもん。大丈夫か。余裕余裕。ほらね、このままクラウド置いて先行っちゃおうかなって。わっと、口を閉じた方がいい。じゃあクラウドの話聞かせて。業務外だ。ケチって。おっ、うわっ、おっ、おお、どう？仕事を増やすな。楽しそう。飛べるか？もちろん。頼もしい。あんたといると退屈しない。褒められてる？皮肉だ。早く慣れてね。ここ5番街スラム駅の近く。駅の近くなのにモンスターが出るんだ。うん、うわあ、だからどうしたって顔してる。街のモンスターなんてたかが知れている。
行くの？あんたに比べれば多分な。訓練場、宿舎、現場、それが俺の世界だ。なんかカッコつけてる？よし、準備よし、降下。
戦を。行くぞ。タークスだ。働き者だね。よほど大事なようらしい。私？クラウド？どっちにしても見つかると面倒だ。じゃあ裏道行こうか。あ、モンスターいるけど。シンラよりはマシだ。指定のゴミ捨て場なの。スラムの人たちも奥の方めったに行かないよ。身を隠すには都合がいい。誰も通らないわけだ。どう？あの手のモンスターは弱いものから襲う。じゃあクラウド気をつけて。俺の仕事。私の仕事もあるでしょ。私の出番。やっ。ここから行くよ。道なりに進めば回り込めたはず。これ動かせないかな。あ、いけそう。はいはーい。飛んでけ。うまく使って。続いて飛んでけ。これ。
秀だね。どうしてそう思うんだ。強敵から襲ったでしょ。まだかなりあるな。回り道したからね。疲れた？まさか。私お腹空いてきちゃった。クラウドは？のんきだな。うち着いたらごちそうするね。そんな暇はない。お母さんの料理おいしいよ。よし、そうと決まれば早く帰ってご飯ご飯。ってことない。
ていればいいものを。やっ、気負いすぎる。私の出番。それ。どけ。出て。落ち着いていけ。やれるだけやってみる。お、飛んでけ。せーの、やっ。ごめん、お願い。わかる。フォローを頼む。よし、任せて。おしまい。終わったな。扉、こっちからなら開けられるかも。ってことない。ここも壊れてるね。どうしよう。なんとか向こう側に行けないかな。上から抜けられそうだね。クラウドだけでも行けない？抜けたね。礼はいい。報酬がもらえればな。ん？支払い中ですけど。ん？ん？ああ。できたらもう安心。タークスを忘れるな。ああ。どこから来るかわからない。気は抜くな。このまま戦争になっちまうのかな。
この先が5番街スラム。ドキドキ。なんだろう。あ、おい。エアリス。アバランチのせいで。私は今五番魔航路の内部に来ております。ご覧になれますでしょうか。まだ煙が上がっております。あれは崩落した鉄骨でしょうか。すでに火災は消し止められているようです。あの兵器開発部門統括のスカーレットさんですよね。お話伺ってもよろしいでしょうか。5番魔航路にて発生しました爆発について現時点で判明していることをお教えいただけないでしょうか。現在5番魔航路は運転を停止し、すでに火災も消し止められております。以降被害が拡大する心配はございませんので、市街地の皆様はご安心ください。原因につきましては鋭意調査中ではありますが、1番魔航路で使用された爆弾と同じものと考えて間違いないでしょう。こちらは1番魔航路内で撮影された映像です。犯行グループはアバランチを名乗っており、現在もミッドガルに潜伏していると思われます。しかしこれだけ短期間に連続して犯行が行われているわけですが、シンラカンパニーは大丈夫なのでしょうか。どういう意味かしら。あ、いえ、そのご心配なく。こんなことで神羅は揺らぎませんので。さっさとカメラを止めろ。クラウド、なんで爆破なんてしたんだよ。ご用件は。ウータイの戦略らしそうだ。俺たちは戦わなきゃならんのだ。ちょうどよかった。手伝ってくんねえか。忙しそうだね。電車が止まっちまったからな。な、頼むよ。ごめんね、今。お店たまに手伝ってるんだ。エアリス。ああ、またそんなとこ登ってる。魔航路が見えるかと思って。その人誰。この人は何でも屋のクラウド。今は私のボディーガードなんだ。この子は麦。じゃあまたね。似た者同士かも。みんなここで何してるの。魔航路を見てきた帰り。そういえば先生がエアリスを探してたよ。え、なんだろう。リーフハウスに寄ってほしいって。じゃあ一緒に行こっか。リーフハウスってね、身寄りのない子たちを引き取って育ててるとこなの。エアリスはどこ行ってたの。また教会。今度一緒に連れてってよ。よう、エアリス、今日も人気者だな。うん、元気分けてもらってる。まあ元気が一番だ。それはそうと、この前は薬草を届けてくれてありがとな。うん、いつでも行って。一体どうやってあんなに見つけたんだ。実はコツあるの。彼はボディーガード。家まで送ってもらうの。危ないやつじゃないだろうな。どうだろう。スラムのお医者さん、時々薬草届けてるの。ここがリーフハウス。おかえり。ただいま。エアリスを連れてきたよ。ごめんね、寄ってもらって。ううん、帰り道だから。あのね、お花をお願いしたいんだけど。任せて。どれぐらい。多めにお願い。ほら、なんだか暗いニュースが続いてるから、みんなで飾って明るくしようと思って。素敵、楽しみだね。さあ、手を洗っておいで。